这是一部关于一位年迈的算命师妈妈朱子与她的罹患自闭症的中年儿子钟南两人相依为命的故事。钟南因为智能迟缓，常常受到邻居们异样的眼光。由于朱子的年纪越来越大，担心无法继续照顾钟南的情况，决定把钟南送到身心障碍的家。本片的拍摄手法可以说是相当的细腻温柔，每个演员的表现也可圈可点，尤其是对自闭症家庭和周遭社会的景况，甚至是身心障碍之家的工作日常，都有着深入的描绘。お隣さん。うちには関係ないでしょ。6時45分です。おはよう。おはよう。7時3分です。振り残し。7時10分です。7時10分です。いただきます。いただきます。次の方。肝っ玉母さんの玉子さんは。離婚の相談でしょ。後悔のオーラをまとってるわ。隣に引っ越してきた里村です。ちょっとちょこちょいで。自閉症の息子、中さんは散歩と馬が大好き。びっくり腰。このまま。共倒れになっちゃうのかね。お願いいたします。中さん、みんなと一緒にいただきましょうか。7時です。7時です。ずっと二人で暮らしてきたから変な感じ。梅の木が見つめる親子の絆。このありふれた毎日が人生の宝物。中さんがいてくれて感謝しますだよ。埋め切らぬバカ。